節約のポイントと言われているのがエコドライブ。実際どの程度節約効果があるのでしょうか。アクセルの踏み方一つであっても思いっきり最初から踏むのかゆっくり踏んでいくのか、ガソリンの減りっていうのが変わってくるかなと思います。資源エネルギー庁の試算では、最初の5秒で時速20キロ程度に加速するふんわりアクセルを続けるだけで年間 83.57 リットルのガソリンの節約に。リッター185円で計算すると年間1万5000円の節約につながります。そして夏場のエコドライブのポイントになるのはエアコンの効率的な利用です。エアコンを風量マックスで温度も一番下がった状態でつけていただきます。そうしましたら、窓をすべて開けます。 JAF では窓を閉めた場合や開けた場合などで車内の温度変化を調査。55度から最も早く温度が下がったのはエアコンをつけ窓を全開にして走行する方法でした。窓を閉めた場合より早く温度が下がり、2分程度の走行で30度を切っています。エアコンだけだとどうしても車内にまだ暖かい空気が充満してますので、窓を開けることによってそれを一旦外の方に逃がすという意味でも必要かなと思ってます。一方、カー用品店ではエコタイヤを選ぶ人が増えているといいます。タイヤで燃費って変わるんですか？はい、変わりますね。 1-2% ぐらいは変わってきます。イエローハット南大分店では乗用車用ではおよそ7割の客がエコタイヤを選んでいるといいます。さらに空気圧の確認でも燃費の改善が期待できます。空気圧をこまめに見ていただくことによって燃費の向上にもつながります。タイヤの空気は自然に抜けてしまい、空気圧が不足していると1リットルあたり4円から7円程度高いガソリンを使用しているのと同じことになるそうです。またこまめなオイル交換でも燃費の悪化を防ぐことができます。定期的にメンテナンスしていただくことによってお車もいい状態を保てますので、燃費の向上にもつながっていきます。今後も値上がりが予想されるガソリン価格、燃費を意識した運転やメンテナンスで乗り切りたいものです。